司法書士の重森です。大阪市内出張無料で、天王寺で司法書士をやっております。今日は相続人の中に認知症の方がおられる場合のご説明をしようと思います。例えばご主人が亡くなって奥さんと子供が相続人、奥さんはご高齢でもう施設に入られてもう認知症であるという場合、どうするのか。このような場合には認知症の方っていうのは自分自身の意思表示ができないので、相続でどのように分けるかっていうことの意思表示ができません。で、意思表示ができないということは、その書類に名前を書いて印鑑を押すっていう作業ができませんので、これもその認知症の方の代わりの人っていうのを探すとかつける必要があります。それが成年後見人って言って、後見人っていう人をつけて、後見人と子供で話し合いをして遺産分割をしていくということになります。しかし認知症だから後見人じゃあつけましょうってなるんですけど、やっぱり後見人って家庭裁判所に申し立てをしてやって、で後見人っていうのがつくと、その人はその認知症の方の一生財産とかを管理することになります。で、一般的には家庭裁判所に後見人の申し立てをするのを専門家に頼むことが多いので、その費用も発生するし、で後見人になった人が専門家であれば、またその人に報酬っていうのが発生します。今回のお母さんと子供との遺産分割協議のためだけに後見人をつけるということはできません。遺産分割の協議のためだけではなく、今後一切の財産管理と心情看護って言って、施設の契約とかそういうことを含めてやるっていうのが後見人の仕事なので、遺産分割だけやってもう終わりますよっていう制度にはなってません。したがって、その遺産分割のためだけにやるには費用とかもろもろのご事情のハードルが高くて、なかなか遺産分割のためだけに成年後見の制度を使うっていうのは難しいっていうのが現状です。したがって、やっぱり認知症、お母さんが認知症だと遺産分割協議ができないっていうことなので、例えば生前にやっぱりどうしても対策が必要になります。例えば生前にも贈与しておくとか、あとは遺言書を作っておく。で、遺言書を作っておけば、もう子供に全部とかにしておけば、お母さん認知症でもその遺言書を使って財産は移動できます。なので結構認知症になってしまうと、もう一般的には何もできないっていうことが多いので、生前の対策をお勧めします。以上、司法書士の重森でした。